瀬川さんすぐ怒る、怒りんぼ。見ない。ということで、というわけで、キバラジは毎週月曜日から金曜日、キバラジやりますぜ。今日は256回2の8乗回ですか。え、2ごろ回じゃない？2ごろ、ね、2ごろ回です。2ごろ回ですか。 2の8乗回。あ、シュウさん、タイムラインを映せるように、一応ここで見えるんだけど、そこのディスプレイに。見えない。じゃあパンダさん、はい、こっち側に来ないとね、パンダさんの顔が見切れてる。はいはい、じゃあ行きましょう。はい、ぐわ。はい、てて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 、タッチディスプレイを。茨城のゴールデンウィーク中のスケジュールはどうなってるんですか、ゆかひろさんからですけども、まあ、ゴールデンウィーク中は個々になんか好きな配信をするかもしれないというね。なるほど。はい、というわけで256回でございます。まあ、今日はね、あとでこうちょっと種明かしするけども、なんだっけ、タッチディスプレイでやっているのですよ。まあいいや、言っちゃった。せーの。せーの、すごい、キバラジ。その天然ぶりにびっくり、ドキモを抜かれたよ。そんな、はい、そんな自分で自分にデッドボール当てるみたいなことされると突っ込みづらいよ。何かと忙しいあなたにお昼のホットひと時を提供する気の抜けラジオです。わー、今日はよよよよ、あ、前に、なんだい、あのね、よ、今日は水曜日なんで、はい、これユーストリーム講座なんですよ。あ、すごい、すごい、マーキングした。もうなんか自分で言っちゃったんで。あ、クリミネさんがご無沙汰してます、キバラジ見ます。だって、あのクリミネ社長はあのクルビットで、あの、チャットのシステム、ユーストリームでチャットのシステムを提供しています。儲かってますか、社長が儲かってますかっていうふうに聞いています。はい、ということで次です。儲かりまっか。はい、ということで、はい、今日は今週の基盤インターナショナルとユーストリーム講座です。です。はい、せーの、キバラジ。そう、それもせーのグってされると次に続けていいのか、あ、様子見た方がいいのか困る。はい、三井倉庫様のセミナー配信を行いました。はい、昨日ですね、三井倉庫様のセミナー配信を行いました。三井倉庫さんの倉庫でセミナー配信したんですか。いや、東京国際フォーラムだったんですけども。倉庫じゃないんだ。で、ちょっと特別だったのが、はい、あの、まあ、企業ユースだとよくあれこれから増えていきそうだと思うんですけども、はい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 、ユーストリームで一般公開したいじゃなくて、じゃなくて特定のお客さん、あるいは代理店、はい、あるいは中国で見ている人たち、はい、ちなみにどんなセミナーの内容だったんですか。セミナーの内容は、戦略経営と中国ロジスティックスについてだそうです。で、やったんですけども、なんだろう、そのなんか高度すぎてこうなんだろう、もうちょっとなんか差し障りのない範囲で内容を教えてよ。戦略非公開セミナー、そうそう、だから差し障りのない範囲で、差し障りのない範囲で、早稲田大学の内田和成さんという方が虐待もない話をして、虐待もない差し障り失礼しました、ビジネスセミナーをして、はい、うん、あとはその三井倉庫さんが新しい、物流についてのあのサービスを紹介しました。なるほど。役に立たないに役に立たないをかけると役に立つになるんですよ、きっと。でですね、こういう形で、はい、ログインをした人たちだけが見られる2画面配信で、広告のない配信をしたいということで、うんうん、ウォーターシェドを使っていました、はい、で希望としては、あの一番最初はですね、あの
チャットなどを入れたいっていうふうな話があったんですけども、うんうん、まあ、一番最初なのでちょっとまずはチャットで外に出ないようにということでチャットなどはないというような形で行いました、うんうん、あ、上草さんが木原理事長ということでご無沙汰しています。ありがとうございます。ありがとうございます。あと真ん中にディスプレイを置かないと完全に顔切れてるしさ、そっぽ向いてるけどそうですね、はい、あ、こっち見ながらやればいいんですね。はい、すいませんでした、はい、前にでっかいディスプレイありますか。ということで、こちらこんな感じですね。ですね、2画面配信がちょっと面白かったんですけども、そうそう、こちら側がいわゆる普通のユーストリーム配信、まあ、普通ウォーターシェド配信ですけども配信をしていて、で下側はですね、先生のパワーポイントが見えないということでパワーポイント別撮りで出したいんだけどというような要望がありまして、で、ウォーターシェドに出せるのは実は、今のところ、ブロードキャスターで直配信するか、フラッシュメディアライブエンコーダーで配信するか、ワイヤーキャストで配信するかで、例えば PC 画面をそのまま配信したいよっていう場合にはちょっとこう難易度が高いじゃないですか。ので、今回は、まあ、1個 PC 自体を、映像ソースとして考えて、うん、外から取り込ませるなんていう手もあるんですけども、うんうん、今回の場合は、うん、もっと簡単に、ワイヤーキャストを使って、うん、PC 画面を配信してっていうようなことで、1画面こっち側の方は、僕らのパソコンでやって、こちら側はお客さんのパソコンにワイヤーキャストのアカウントを貸して配信したっていうのをやりました。へー、はい、はい、デスクトッププレゼンターとワイヤーキャストを入れてもらって、ワイヤーキャストはその日だけアカウントをお渡しして、でここはまあ、結構鮮明に出しているというような形で配信をしました。なるほど。あれ、ミュージックビデオマンさん、そうそうたる方々が来ましたね今日は。まあ、多分今日はですね、今日ユーストリーム側がですね、いまいちこうプレスリリースで検索できなかったんですけども、うんうん、アドフリーが公開されたんですよ、日本語版が、うん、今日、うんうん、で、ですね、どこでいくらかっていうのが、うん、ユーストリームのページにもなく、うんうん、ユーストアジアのニュースリリース見ても見つからなくて、うんうん、どこなんだろう。いや金額も公開されてるんですけども、うんうん、ウォーターシェードで広告なしということですが、アドフリーも提供されました、今後はどういった使い分けをされる予定ですかというふうな感じになっていて、まあ、ちょっとそれは自分なりの答えはあるんですけど、じゃあ番組の後半でまた、ね、番組の後半でお話ししていきたいと思います。はい、ということで、あとはですね、セレボのライブボックスのファームウェアアップデートが来ていて、うん、今までセレボのライブボックスは人の顔を映すと結構赤く映っていることが多かったんですね。っていうのが、色調調整がマニュアルで可能になりましたという連絡が来ていて、まあ、本当はですね、時間に余裕があったらこの下にセレブのライブボックスの様子も映したかったんですけども、はい、色調調整してみたかったんですけど、ちょっとこれは、明日以降に。明日、僕がこう出ると、僕このせ作ってるじゃないですか。はい、明日じゃ大丈夫ですね。じゃあ明後日金曜かもしれないですけど、僕が。あ、そうそう、祝日なんです。明日しまった。明日で。某 P 社の RFP のあれたくさん資料作らないといけないんで、金曜日頑張ろうか。その分別の日でお休みしてもらえれば。明日で。はい、そしたらですね、今週の基盤インターナショナルはここまで。ここまででした。ということで。ここからが本番なんですね。はい。はい、今日はですね、今日皆さんユーストリーマーの皆さんが集まってきてしまって、こうちょっと自分としてはドキドキしてるんですけども、画質について理解するという話をしたいと思います。はいはい、画質について間違えたらどんどんツッコミが入るわけですね。そういうことですね。ツイート画面。はい。はい、今日はですね、はい、最近自分がこう、あ、なるほどこうなんだなと学んだ内容を、うんうんうん、配信画質、まあ、HD と SD の話は、まあ、皆さん知ってるかと思うんですけども、まあこうよくある操作線の数の意味とか、インターレースとプログレッシブって言葉がなんかどうやらたくさん使われていて、うん、なんかいまいち違いがよくわからないぞとか、うんうん、あとは PAL と NTSC があるぞとか、はいはいはい、パンダさんちなみにこれどれぐらい知ってます？パンダこういうのがあるってのは知ってる。なるほど。あとね、食べても美味しくない。食べても美味しくない、そうですね。でもよ
エッチだよ。さあ今日はこれが分かるぞ。はい、次に行こう。なんかすごい華麗にスルーされた。今まず HD と SD っていうのは、はい、ハイディフィニッションとスタンダードディフィニッションで、高画質で基本は16:9、横長ですね、うんうん、で SD はスタンダードディフィニッションで基本4:3になっている、うん、ということぐらいは皆さんご存知なんじゃないでしょうか、はい、昔のテレビは、まあ、こういう形だったのが、最近のデジタルテレビはこうなっているということですね。ウニット、あ、もうつまりこういうことよ。あ、かけるの？こう16対9ってね、大体こんな感じ。うんうんうん。あ、書いた書いた。はい、あ。これが16対9。4対3はね、こんな感じ。どんな感じ？そのために尺八が作ったって1対1ぐらい。なるほど。ちょっと4対3がなかなか4対4っぽく見えるけど。こんな感じ。4対16。あ、失敗した。何か大変なことになった。あ、失敗した。それで遊んでみたかっただけだろお前。はい、そこは分かったよ。あ、分かった。じゃあですね、次いくね。どうやっていったらいいんだろうこれ。よっ、あ、もう落ちた。で、操作線の数は、うん、ここ、1080本あるか、操作線が525本あるかっていうので、はい、まあ、要するにこうたくさん操作線がある方が意味が、まあ、いいわけですよ、うんうんうん、こういうことですね。これがですね、あの操作線の数が少ない、こっちが少ない、こっちが多い、こっちが多いので、こっちの方が細かくいろんな情報を、ね、表示できるわけですよ。だからこっちが HD で、まあ、極端に言えばね、うん、こっちが SD だと思ったらいいよ。よいしょ、うんうん、操作線が多い方がいろいろと綺麗だよと。ただ情報量も多くなるよね。そう、情報量も多くなるんで、まあ、ファイルサイズも多くなっちゃうんですけど、うん、でこっちが、昔 SD だった時は525本だったのね、うん、でこっち側が、まあ、1080本になっていて、うんうん、でね、このね、実は1125本なんだけども、有効な操作線数は1080本というね、はい、というようなことになっていて、結局多い方がいいよねというのが世の中の総論になっております。で、唯一パワーポイントと一緒に写すときに変な余白ができるよねなんていう、パワーポイント4対3なので、いまだに。で、2007から16対9でのパワーポイントも作れるんですね、確か、うんうん、なるほどなるほど、はい、でいうのが、操作線の数で多ければ多いほど細かいよという話でした。で、うんうん、次がですね、インターレストプログレッシブなんですけど、これってどれぐらいパンダさんご理解してます？プログレッシブはこうミョミョミョって感じで、インターレストがゴーゴーゴーって感じ、はい、なんかこう、うん、そのうん、そういう感じ、圧縮っていうかうそうですね、あのプログレッシブはですね、ね、全部書いてる、全部書いてて、こっちのインターレースっていうのは、一本おきに書いてる。まずそこがよくわからない。だからつまりパンダさんを書くとするじゃないですか、はいはい、プログレッシブの場合は、うん、この間をどうにかしたいような、こういうふうに書いてるわけですよ、はいはい、これプログレッシブ、うん、ね、略称 P、うん、でインターレースの場合は、うん、こう書いてから、うん、次に、まあ、次の時にさっき書いてなかった差分を出すってこと？差分も書くっていうやり方を時間を分けてやってるんで、うん、はいはい、なんだろうな、このオッドフィート、オッドとイーブンって英語で分かりますよね。オッドとイーブンって分かりますか？イーブンが偶数で、うん、オッドが奇数、オッドが奇数なので奇数タイミングと偶数タイミングに分けてずらしてやってるんですよ、うんうん、で人間の目って実はあの蛍光灯がチカチカするのと同じで、うん、チカチカしてるように見えないじゃないですか、なのにあの人間の目の限界で見えないんで、
こっちの方がデータ量は少なくて済むんですよ、うんうん、ので、操作線も、はい、操作線もこういう形の方が今まで、だから SD 画像の時は525本でインターレース1本おきでやってたんですね、うん、そうするとね、はい、博士質問よ、はいはい、そうしたらインターレースの方が1本おきなんでしょ、うん、だからもうインターレース万能じゃんっていう、どうせ人間には分かんないんだから情報量半分になるからインターレースでいいじゃんっていう気がするんだけど、世の中そうでもないよね。テレビからパソコンになったとか、うん、ビデオ映像配信が生、うん、インターネットでできるようになったりとか、そういった瞬間にこの I と P が若干人間でも見えるじゃんっていう話になっちゃった。昔は、うん、操作線の数も少なかったこともあって、うんうんうん、まあ、そもそもプログレッシブはあんまり、うん、テレビでは使われてなかったんですけども、うんうん、それがだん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 目で分かるじゃんって話になってきた、うん、ということですね。受像機の方の性能が良くなってきたってこと、うん、受け取る側の方が良くなってきたので、うん、で最近はそこに1080の中に、うん、I と P があるというわけですよ、うん、よく見ると1080i と 1080p があるんだ。でしかもまあ本当はこの中にスラッシュ 60i とスラッシュ 30i とかスラッシュ 60p とかがあるわけですね。どんどん細分化されてきて、まあ、この辺はね混乱するといけないので、うん、まずはインターレストプログレッシブの仕組みがあって、うん、プログレッシブの方が一気に全部書く分、うんうん、データ量は濃くなりますよ、うん、その分まあ綺麗に見られますよということで、うんうん、これから例えばビデオを買うときに 1080i とか 1080p って書いてあったら、うんうん、p の方が若干綺麗に見えるはずだよと、はずだと。なるほどね。ただしですね、うん、この時ただし30i、60i、60p っていうのが今、うん、まあ、30p もあるけど、うん、これはリフレッシュレートって言って1秒間に60回、撮影しますよと、1秒間に30回撮影して、はいはい、1本おきにするか全部書くかっていうの違いなわけですよ、うんうん、この時の 60p、 つまり1秒間に60回書いてなおかつプログレッシブでやるよ、これは現在今持ってちゃんとした標準規格がないんですよ。ないんだ。のでこの先もしかしたらうまく使えないかもしれないんで、まあ、ちょっと様子見といた方がいいかもしれない。様子見といた方がいい。カメラ、この辺のカメラはかなり複数出て各社各用で出している。あ、ね、標準化が進んでないからちょっと怖いぞ。その後編集したりする、見る分には別にいいんですけど、うん、編集したりするときにどうなるのかがよく分からない。うまく取り込めなかったりとか、まあ、可能性がゼロではないというのがちょっと怖いところですね。はい、ということで、次のスライドに行きます。はい、PAL と NTSC、うんうん、これはですね、スタンダードディフィニション、標準画質の規格のことなんですけども、うん、なんかこういう規格があるっていうのは分かるけど、これがどう違って具体的にどう影響されるのかっていうのはよく分かんなくなるな。はいはい、そうですね。僕らもだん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 デジタル化してきちゃったんで、うん、この SD の PAL と NTSC を、うん、まあ、あんまり区別する必要ないんじゃないかと思ってたら、うんうん、割と僕らも結構使う可能性があるのでちょっと調べてみました。まずは PL は、ファンタジー、違うや、ファンタジーフェイズアルタナティブラインと、うん、NTSC はナショナルテレビジョンシステムコミッティ、うん、ということで、まあ、ナショナルって言って、これナショナルって国内って意味じゃないですか、うんうん、日本じゃなくてアメリカの名前、アメリカ、はい、という2つのものがあって、うん、こっちはねシンプルに言うとこれね海外、なるほど、こっち日本、日本、アメリカとか。不思議だね、なんかこうアメリカの企画だけど日本の国内なんだ。だってナショナルって自国内って国内って意味なんで、うん、どこの国内か書いてない。ああなるほど、はい。こんにちは、ユーストリーマー必見の基礎知識ですねとクオムさんがコメントいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、で、まあ、なんでこれでね、うん、SD 画質使ってなければ基本 NTSC にしときゃいいじゃんという話じゃないですか、うんうん、で時々デフォルトが PAL になってることがあるんですよ。出力がってこと、うん、
で、どんな時かってちょっとこんな時なんですけど、ブラックマジック社が出しているデックリンクっていうあのビデオキャプチャーボードがあるんですよ。このビデオキャプチャーボードのデックリンクを使うと、パソコンに直接、SDI の信号とか、はいはい、あとはそのコンポジットだとか黄色いやつとかがさせるんだ、うん、させるんですよ、うんうん、まあ、だから特にこのデックリンクスタジオってやつはそうなんですけども、うんうん、コンポジットもさせるしデジタルの HDMI とか SDI とか、うんうん、もうさせちゃうよっていう、うん、いう時に、うん、それってどういう意味かっていうと、うん、アナログもデジタルもどっちも OK だよっていうことを言ってるわけですよ、うんうん、で、まあ、ブラックマジックの設定でコンポジットをね入れてくださいっていうふうに言ったのにもかかわらず、うん、なぜか、画面は真っ黒なままっていうことがありました、うんうん、でそれは、フラッシュメディアライブエンコーダー側で画像を認識してくれない理由は、うん、フラッシュメディアライブエンコーダーがそれを PAL だっていうふうに認識したんで、うんうん、こうビデオソースのビデオっていうのがあって優秀、うん、本当はそれが NTSC だったってこと？そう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 、ここにね、何がしか書いてあるわけです、うんうん、ブラックマジックとかさデックリンクとか、うんうん、でここにね工具マークがついてんのよ、うん、こう工具マークが、うん、あのフラッシュメディアライブそういうとこはスクリーンショットで見たいぞと思いつつねまあ、まあ、ここね、はい、工具のところをクリックすると、うんうん、PAL と NTSC を切り替えられて、はいはい、でそうすると世の中は幸せにブラックマジックでも認識するんだなってことが、うん、手元にフラッシュメディアライブエンコーダーがある方は今すぐ立ち上げてその工具マークとかこうここかここかってやってみないとよく分かんなくなるそうですね、まあ、でもブラックマジックでだから結局認識させられない場合には、うん、まあ、ちなみにですね すごい細かい知識で申し訳ないんですけども、はいはい、デックリンクで、アナログ信号を受け入れましたと、うんうん、でもこの NTSC のフォーマットが実はワイヤーキャストにはないので、うん、あのワイヤーキャストとデックリンクスタジオの相性は悪くて、悪その場合には ADVC 使わないといけない。あ、今ちょっとこう細かいことを言いすぎて、うん、マニアックになりすぎてますけども、まあ、とにかくアナログ信号をボカッとこうキャプチャーボードにつくときはそれが NTSC なのか PAL かっていうのは割と重要で、そうそうそう、結構表に出てきてないことがあるから気をつけろという話です、うん、設定項目の時にちょっと気をつけてみてください、うん、ということですね。なんかちゃんと刺さってる時に真っ黒だっていう時はここを確認してみてねと。そうですね、とにかくこういう信号が2つあるんだと、でその信号はあなたがよこしてるその信号はどれで来てるんですかと、そういうことですね。なるほど、はい、はい、ということで、はい、ということで、はい、今日はここでほとんどおしまいです。じゃあ質問コーナーで、ここでまあ戻ってくるわけですよ。戻ってくるんだ。ウォーターシェドと、はいはい、まだアドフリーどっちの方を使うのっていう話ですよね、うん、ああ最初のコーナーに最初に来ましたね、質問どうするか、はいはい、ちなみにですね、あのもう余韻余韻ですね、はい、余韻ね、私たちが提供している生中継サービスは、はい、ウォーターシェドでもいいし、うん、アドフリーされたユーストリームでもいいし、まあ、ぶっちゃけどっちでもいいんだ、ぶっちゃけ商業的利用ができればそれでいいんですよ、うん、でただしウォーターシェドとアドフリーどこが違うのって言ったら、どこが違うの、はい、アドフリーは、まあ、はっきり言うと、うんうん、ユーストリーム上でも見られますと、うんうん、ウォーターシェドの場合は、特別にパスワード公開し パスワードとかロックしなくても、うん、特定の場所でしか見られないっていう違いがあるんで、うんうん、企業ユースでどっちを使うかっていうと、うん、ウォーターシェドの需要はまだあるし、うん、あとそのサーバーの IP アドレス制限ができるとか、うん、あとはその、録画画像も見せないようにできるとか、うん、あとはサーバーの稼働保証があるっていうところが大きいと思います、うん、あとはその結局その探してもいくらだったか苦労したぞっていうアドフリーの価格次第ってとこもあるじゃん。あ、ちなみにウォーターシェドの方が安いです。安いんだ。安いです。あとはあのアドフリーにしたことによって結局、うんうん、iPhone、iPad 見られるんですよね、うんうん、これは大きいかなと思います。だから iPhone、iPad で、まあ、全公開したいよっていう時は Ado フリーを使う、うん、ウォーターシェッドは iPhone、iPad、ね、iPhone、iPad に対応できないけれども、うん、絶対にこの配信は社内向けとかで外に見せたくないし、うん、あとはあの落ちたりしてほしくない、う
っていう時はウォーターシェードを使うということになりますね。で、私たちの生中継サービスは別に外から見られる iPhone、iPad でも見られるシステム自体は見られるようになっているので、うん、中に貼り付けたものがアドフリーになっていればログインした人たちだけが見られる。エクサさんからプレスリリースの URL が来ましたね。 ありがとうございます。ユーストリーム僕今日テレビバンクとかいくつか見たんですけども、うんうん、見られなかった、見つかんなかった。ちなみに月額料金9800円で延べ100視聴時間まで、ちなみに視聴時間は、ビューアアワーなので見た人かける、視聴時間合計ですね、うんうん、なんですけども、まあ、ウォーターシートの方が500時間で、まあ、僕らの生中継サービスの場合だと1万9000円なんで500、まあ、2倍ぐらいはお安いと思います。まあ、例えばすごい小規模な20人ぐらいしか見ないよって時だったら結果的にアドフリーの方がいいかもしれないしとか。そうですね、定額から始められるという意味ではそうですね、まあ、あとはプレミアムパッケージも、プレミアムパッケージが、私たちは20万でウォーターシェードの利用料金が1万1000ビューアワーなので、まあ、ほぼここに至ると同じなのかな、うん、なるほどなるほど、はい、というところが違いますね。あとは確か非商業的利用が可能になるというような話をちょっと噂で聞いたらしいんです、うんうん、聞いたんですけど、商業利用で使ってもいい、うんうん、というふうにアドフリーを聞いてちょっと聞いていますので、うん、このあとちょっとそのあたりの追加情報が来ればなと思っています。なるほどなるほど、はい、はい、まあ、あとはですね、このアドフリーを使って少し宣伝するとリンクと俳句シアターを使った場合にも、うんうん、もちろん広告は出なくなるので、うん、広告が出なくてストリートビュー、ストリートパフォーマーが投げ銭をしたいなんていう時にはアドフリーを使うといいのかな。ただ元手がかかっちゃうけどねっていうことですね。いいじゃない、多少の元手がペイできるぐらいな、こう考えられるぐらいの人じゃないとやっぱりしんどいんじゃないかな。はい、まあ、商業利用がどこまでできるのかっていうのは今後の、まあ、ユーストリームアジアに注目したいところです。はい、ということで、はい、今日のキバアジアここまでです。投げ銭今日は、国峰さん、クルイットの国峰さん、ミュージックビデオマンさん、クオムさん、ポウル20100625さんに見ていただきました、はい、どうもありがとうございます。こんなことを知ってほしいっていうリクエストを聞いていただいて、そうですね、今日はすごく有名なユーストリーマーの方たちがたくさんいらっしゃっているので、何かこうこんなことを聞きたい、なんか聞いてみたいな、こんなことを調べてほしいっていうのがあれば、あれば教えていただければと思います。それをまた来週水曜日に頑張って調べてネタにして放送します。今聞きましたよ、来週水曜日ですね。ん？来週水曜日、来週水曜日ってもしかして休み？多分。そっか、それはちょっと、いや、長谷川さんが配信してくれるなら。5月4日は台湾で休みです。台湾だから休みなんですね。タイヤから休みって言うとすごいな。あとちょっとこう今日はですね、この緑の日で休みですが、長谷川さんが調べてくれるかもしれない。こんな風に今日書き込みができるディスプレイでやりました。やりました。今日はですね、ちょっと画面では映ってないんですけども、 Windows 7 の PC に、横にタッチディスプレイをつけて、パワーポイントの元々の機能で配信をしています。なるほど。特別な、じゃあカメラちょっとこっち側によいしょ。これですね。すごいすごい、おりゃ。ディスプレイが光っちゃう。こんな感じです。こんな感じでした。というのでやると、パワーポイントを使いながら、パワーポイントに書き込みをしながら生中継ができるということですね。
これいくらぐらいなんですか。これはすみません、僕ちょっと金額わからないんですけど。じゃあ型番とか。型番はですね、あ、そうですね、6万円から値段は多分相場は7万円8万円とかなんじゃないかな。なるほど。映像ですね。映像というところ7をというところ。はい、7をの映像、質問は特にツイートは、特に質問なさそうですね。まあ、なんかこう、まあ、ユーストリームのアドフリーを使って、あの生中継サービスとかも面白そうですよね。うん、申し込んでみたいと思いますね。はい、お、じゃあそのあたりの追加レポートがきっと。はい、ということでありがとうございました。はい、また来週以降。木曜日、明日は、Facebook の講座になります。